さ曲がって入るっつうの。やめてやめて、もう今回は鹿児島の道の駅巡り第1回、中身から鹿児島工業を出めます。はいはい、勘弁しろ勘弁しろ勘弁しろ。前回から引き続き、クリエムへゲーム作りが一緒です。じゃあまた、ありがとうございました。道の駅ねじめ着きましたね。これか。まだ開けたらすぐ、トンネルを抜けたらすぐあるんですね。よいしょ。行きましょう。次の、は三鶴駅近郊錦の里ですね。もう、9時過ぎぐらいの時間だったので、もうかなり暑いです。もう参りましたね。湿気もあるし、いやー曇ってる。すごい綺麗に見えるんですけどね、こっから。あー悔しいな。絶対これ晴れてたらすごいいい景色ですよね。まあでもしょうがないですね、こればっかりは。晴れてるからって行ける距離じゃないんでですね、熊本からですと。熊本から里岬まで大体300キロぐらいですからね。もう狙って今日は天気がいいから里岬行こうかなんて絶対言えない距離なんでですね、まあしょうがない。はい、近郊錦の里ですね、道の駅。ここじゃなかった。ここだと思ったらその先でしたね。はい、道の駅、近郊錦の里に着きました。ここから入っていいのかな。いいんだよね。はい、ちょっと休憩長引きすぎましたんで急いでいきます。三鶴駅国の松原、大崎国の松原にちょっと行こうと思います。山の中の方に行くらしいんで、ちょっと涼しいらしいんでですね、もう真夏はちょっと暑いんでですね、そっち行きたいと思います。海沿いは景色はいいんですが、温度が高くなるのがいかんですね。鹿児島県道73号線に入ります。この山登っていくんですかね。あ、結構ワインディング楽しそうですね。前のこの車どいてくんないですかね。ずっといました。はあ、朝ごはん食べてこうゆっくり休んで、あったかいこういうこう気温の中ですね、でこんなのんびり走って、だんだん眠くなってきました。ちょっとのんびりすぎですね。はい、道の駅国の崎松原大崎着きました。大きなカブトムシが出迎えてます。国の松原大崎、お勝りましたんで、次は、道の駅野方荒佐野というところに行こうと思います。やっと開通路に出ました。そうそう、こういうのこそまさに田舎道ですね。こういうところをいっぱい走りたいですね、本当にもう。
道の駅の方荒さの着きました。いきなりあったな。コンビニ見て、コンビニとくっついてる。はあ、買ってまんな。道の駅コンビニは楽しくね。これですかね。これっぽいですね。次の道の駅ですね。道の駅は大隅、矢五郎のなんとかですね。矢五郎伝説の里、道の駅は大隅、矢五郎伝説の里ですね。あ、矢五郎ふれあい館、矢五郎像っていうのが果たしてどこにあんのやら。多分道の駅そのものはそこなんでしょうね。なんとかの像を見て、行きたいと思います。あ、あそこでっかい像がある。あれだ、多分。はい、ご飯も食べたんで次行きます。次は道の駅松山ですかね。なんか城山公園の近くみたいなんですけど、道に混まなきゃいいんですけどね。場所的には近いんでですね、ちゃちゃっと行って、あと3カ所、行ければいいなと思ってます。最後はですね、一応霧島ちょっと遠いんでですね、そこまで行ければなと思ってます。もう右が城山公園なんですかね。城山ってあれですよね、あの最後高森の最後の地でありませんでしたっけ。西南の駅のですね、こんなとこなのかな。はい、着きました。道の駅松山です。お、意外と立派な感じ。あ、ちっこいけど、わー、小さいけど、いや小さくね、結構でかい、ね、小さいけどしっかりしてますね。おー、綺麗綺麗。なんかナビが止まってる。道の駅末吉。危ない危ない、ナビされないままスルーするとこでした。はい、道の駅宝部に今から行きますけど、まあ、今から末吉を出るんですけど、なかなかの混雑状況ですね。この道の駅に入るか入らないかで渋滞が生まれるという。眠いっす。缶コーヒーをですね、もう今日だけで5本ぐらい飲んでるんですけど、やっぱ3時起きでずっと走りっぱなしなもんですから、ちょっと眠いっすね。多分ゆっくり MA ゲームズくんは寝てないって言ってましたんで、ちょっと帰りが心配です。熊本まで高速に乗っていかないといけないんでですね、ちょっと私なんか特にモンスター系ダメなんですよ。飲むと非常に気分が悪くなってですね、体調壊しちゃうんで、もうちょっとコーヒーでなんとかするしかないんですけどね。さあ、果たして今日ちゃんと道の駅巡りはできると思うんですけど、熊本まで帰れるんですかね。でも好きさらなめ。あ、道の駅宝部着きましたね。一応最低限の目標はクリアできました。あと霧島が、行けたらっていうんですけど、これなら大丈夫そうですね。さあ、止めやすい場所はないもんか。はい、道の駅宝部制覇です。次はですね、本日最後の目的地霧島に向かいます。これなんか観光地がいっぱい出てきます。この辺かな、霧島温泉。これなんかえらい涼しいですね。避暑地になってるみたいな。これなんか急にさっきまでただの林だったんですけどね、いろいろと林の陰から建物が
観光案内所前を左、あれか、おお、そかそか、霧島神宮か、これ参道ですね。おお、よしよし、あと錦の御紋がついておりますな。今日は行き先じゃないんで失礼いたします。ぴったり、はい、霧島ジオパーク、あ、道の駅ここか、この先違うな、駐車場の先で繋がってました。はい、これでですね、鹿児島編第1回無事終了いたしました。11月また鹿児島来てですね、道の駅巡り楽しみたいと思いますので、またよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。